皆さんこんばんは。約2年ぶりになりますが、ウィザードリー6の続きをしますね。魔法使いゾーフィタスの日記を読むところです。このウィザードリー6の動画は、テキスト読み上げがきつすぎてやめてたので、もうテキストは読み上げないで編集します。
自分で邪悪な魔法使いというだけあってろくでもない日記だな。ゾーフィタスが閉じ込めたという牧師の霊魂は未だに幽閉されています。
幽霊だけあって言ってることが支離滅裂でしたね。この角笛は後で必要になります。ではジャイアントマウンテンに戻ります。先へ進むにはこのカタパルトを修理する必要があります。ゴム糸はモンスターを倒して手に入れてますが、あとは歯車を修理するのと弾になるものを探さないといけません。歯車はドワーフの採掘場にいる鍛冶屋に直してもらいます。この歯車直せますかね。ぜひお願いします。ありがとうございます。これで歯車は準備できました。では次は玉になるものを探しに行きます。この曲好きなのでちょっとゆっくりやってます。いい曲なのにこの山の一部でしか使われてないんですよね。何そのダジャレ、英語版ではどうなってるんだろうね。ここなるほど、そうですか。大事なことなので2回。別に金には困ってないけど、もちろん払いません。こんなお店もろくにない場所でお金なんか集めてどうするんだろうね。多分トールトロールとトールトロールのダジャレなんだろうけど、一応ボス戦のトールトロール戦です。
この霊夢さんのライフスティールが強すぎるんですよね。手加減してレベル3にしてもこの威力です。この山は登るときにランダムで足を滑らせるので浮遊魔法をかけます。ほら、こうなるんですよ。浮遊魔法をかけてるとノーダメージです。この岩がカタパルトの弾になります。では材料が揃ったのでカタパルトを動かしましょう。あとはこの順番に操作するだけです。当たったから何？と思いますが、目の前の穴が塞がって進めるようになってます。また山登りです。レビテとかけた方がいいのも変わらずです。
やたら失敗するな。道塞いでる双子の巨人です。もうレベルは相当上げてて、装備もそこそこ揃ってるので、かなり後半までは苦戦しないんじゃないですかね。一瞬で終わってしまった。石って何のこと？よく知らないけど、はい。はあ、岩でいいんだ。それならいくらでもどうぞ。望みといっても、単に先に進みたいだけなんですけどね。そうそう、岩っていうか、石って何のことだよ。だから、何の石かわからんのに、取りに来たわけないでしょ。ああ、こいつ、ゾーフィタスが作ったものっぽいな。だから、質問の答えになってないって。
療の魔法でもかけてみるか。魅了しても何も変わらないみたい。しつこいな。取りに来たと言ってほしいのか。じゃあそのよくわからん石を盗めるかな。盗めるのはお金だけらしい。はいはい、じゃあ取りに来たってことでいいよ。それが言いたかっただけでしょ君。というわけで、なんかめんどくさい性格のボスです。道中何も言及されてなかったので、何の石かわかるわけないんですが、こいつの持ってる石は、確かにクリアに必要なクエストアイテムです。そしてまた、霊夢さんがワンパンで倒すっていうね。では、今回はここまでにしておきます。ご視聴ありがとうございました。